よりパワーアップして 2days 2日間での開催になります。また開催時期もですね、1週間前倒ししまして8月31日、9月1日という形になっております。今日別府市の的ヶ浜公園で実業家の堀江貴文さんが開催を発表したのが別府温泉ぶっかけフェス2024です。堀江さんが手掛けるこのイベントは観客が大量の温泉水を浴びながら楽しむ音楽フェスです。初めて開かれた去年は1000トンの湯が準備され4000人が来場しました。今年は2日間の日程で使用する温泉水の量は1000トン以上、30組以上のアーティストが出演予定でおよそ1万人の来場を見込んでいます。他の温泉地に比べて桁違いにお湯が出ますので、別府でしかこれはやれないと思います。晴れたらもうこのスパビーチのサンセットがもうめちゃくちゃ綺麗なんで、それを僕は今年も見れることをですね、楽しみにやってこようと思いますので、どうかよろしくお願いします。8月31日から2日間、別府市の的ヶ浜公園で開催されます。